はい、どうも、ポルコです。本日は9月の12日ですね。はい。仮面ライダーチョコのギーツのね、発売日なんですけども、私の行った店舗にはね、まだね、このリバイスがね、いっぱい置いてあったんで、おそらくこれが全部売り切れないとね、ギーツが入荷されないっていうか、店頭に並ばないと思ったんでね、今回はちょっとこちらのリバイスの仮面ライダーチョコをね、あるだけ全部買ってきました。はい、計7つですね。これがなくなればようやく明日からね、ギーツがね、店頭に並ぶと思いますのでね、今回はこちら買ってきた7つ全部食っていきたいと思います。もし当たればね、このデラックスレックスバイスタンプのブラックメタルメッキバージョンが当たるってことなんですけど、応募締め切りがね、9月の15日なんで、もうあとわずかなんでね、ひたすら食べていくという動画になります。では、始めていきます。いや、リバイスもあっという間でしたね、本当に。もう去年もこれ同じ企画やった気がするんですけども、それから1日すごい早いですね。溶けとるやん。何これ、うわ、溶けてんじゃん。いただきます。チョコが溶けてるせいで、シャキッとかカリッっていう音がね、全然しないですね。ドロッといった感じです。でも、リバイスから確かこの仮面ライダーチョコって新しくなったんですけど、これ美味しいんですよね。またメガロドンちゃん。これ美味しいんで、普通にこれはね、いくつ食ってもね、全然食えますね。次、チョコクリーム。エビルですね。次、リバイス上げに行きます。ボルケン。いいですね。かっこいい。またメガロンだ。もうどんだけ出んだよ。続いて、バイスデザイン上げていきます。サンダーゲイルバイスタンプ。悪魔っていうか、変身前のバイスですね。エビル。メガロドン、リヴァイ、ライブ。もういい。ダメだ。飲み物取ってこよう。レイボースティー。レイボースティーで。邪魔だこの野郎。リバイス。うまい。うまいっすね。うまいっす。リバイス。かっこいいな、やっぱこう見るとリバイス。メガロドンバイスとグレックスですね。メガロドン出すぎだろ。腹いっぱいだ。助けてくれ。これで最後だ。決着をつけるぞ。リバイス。実質五十嵐3兄弟ですね。やったぜ。てかこれパッケージデモンズ出ないのやばいだろ。片入りすごいな。ごちそうさまでした。辛すぎるだろ。はい、というわけで今回は、仮面ライダーチョコリバイスをね、7箱21本食べるっていう動画でした。いくら、アイテムが欲しいからって言ってね、箱買いしてね、それをね、1日で食い切るっていうのは、体にもね、精神的にもね、悪いんで、絶対しないようにしましょう。以上です。ご視聴ありがとうございました。